今回はトップについてです。さあ、トップに上げるときに意識していることありますか？はい、まあ、先ほどもこの顎の下っていうお話もあったりしたんですが、はい、まあ、本当にもう男性の方は特になんですけど、やっぱもう力があるんで、どうしてもこう手で上げがちっていう、手で上げるとここの中そのスイングアークがちょっとちっちゃくなるんですよね。結構こうちょっとなんかこうもっとグーって振りたいところを力で上げるから、この上げここでも上がっちゃうような感じですよね、極端に言うと。はい、ずーって引いてあげたいんですけど、こうなってでこう下ろそうとすると詰まっちゃうから自分でこう上がっちゃう。っていうのを、まず手では手の力では上げないように、はい、体でっていうことですか。はい、まあもう極端な話ですけど、この左腕より右腕は下、はい、でも、一つの練習法としてイメージのビーンって伸ばした状態で振ってあげれば、絶対こうはならないんで。そうです、この体のこの背中でそして肩も左肩も顎下に振るような、もう極端にいったらもうこうやってもう伸ばしきった状態でこうやってみたら絶対にこの形ができるはずなんで、これでこうなってると、手でこう手のこのコックでこうこの力で上げちゃうと思うんで、体の使い方をこう練習するためにこういう引きの練習はすね。引きの練習は、はい、引きの練習、ちょっと遠めに構えてもらって、やっぱ、はい、ボールが近いのもやっぱ一つこうなるっていうのもあるんですよね。そうなんですか。少しちょっと遠めに腕がこういい感じでこう伸ばせるようなポジションで、伸ばしきるのもあれですけど、はい、練習法としてはちょっと伸ばした状態でなるべくこう遠くにヘッドを上げて遠くから戻してくるっていう、遠心力ですよね。遠心力でこう戻していくっていう。何かその遠心力を使いこなせるための練習方法ありますか？練習方法はやっぱアマチュアの方って結構下半身の動きが硬いと思うんで、見てると、はい、やっぱ下半身の動きが柔らかいし、アマチュアの方は飛ぶんですよね結構。だからこの左足をこう上げて、左足をこうヒールアップして打つのも一つの練習法ですね。リズム取りながらガチッ、慣れてくれたらこのまま静止してそのままずって打つことも可能ですけど、はい、リズム取りの練習としてこう足踏みした状態にして、ここの右足に来た瞬間でこう上げて打つっていう。よくこのドラゴン選手もね、こういう打ち方される方いらっしゃいますよね。はい、そうです、まあ、本当リズム取りで、こうやってこうやって、ここに来た瞬間に打つって感じじゃないですかね。はい、そうやって上げていくとこう体を使えて、そうですね、股関節、下半身、そうです、とにかくここの、ショットにおいて足は本当車で言うとエンジンみたいなものなんで、これがエンジンじゃないんですよね、意外と。これだけで多分もういけるんだったらみんな多分すでに飛んでると思うんで、シフトがこうできてるかどうか、体重がっていう、そこが大事かなって。こう力を溜め込んでこう反発させて出す、そうです、ねじった分を戻してあげるっていう感じで、このキレが重要になってくる。そうですね、このキレが結構大事になるんじゃないかなって思います。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。よろしければグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。